それでは足の経脈の走行についてお話をしたいと思います。まずは飛経ですね。足の体陰飛経なんですが、始まっているところですね、側部での経脈の走行、足の母子内側から起こり、母子内側の白肉際をめぐって内科の前を上り、内科の上三寸より頸骨内の際を進むというところなんですけど、もちろんこれからどんどん上がっていくんですけども、今回は経絡リフレクソロジー GL スタイルと足だけですのでそこまでにしていますけども、まず足の内側ですね、内側ですよね、そこからずっと上がっていくわけですけども、図もお見せしていますけども、内側を取っているポイントとしてはこの白肉際ってことですね。白肉際というのは足の裏の皮膚と甲の皮膚の境目です。そこをずっと上がっていっています。そして内くるぶし、内科ですね、内科の前を通っているということです。そして最終的にそこから上がっていきまして三陰交ですね、内科の上三寸、三陰交というところ、そこ骨の際のところですけども、そこに行く、それが飛経の走行であるということです。なので飛経に問題がある場合はその走行のところに反応が出たりとか、しますね。でまたこれ後半お話をしていきますけども、そういうところにこう痛みがあったりすると何か火の働きが悪いんじゃないかなという言い方もできてくるということになります。そして次、関係です。足の血陰関係ですけども、足の母子外側から起こり、側背第一中側骨と第二中側骨の間から内科の前を上り、内科の上八寸で飛経と交差して後方に出て室内側へ進むと書いていますけども、まあ、だいぶ上のちょっと絵よりも上のところなんですが、まあ、もちろんこの途中で三陰交で飛経ともまた陣経とも交わるわけですけどね、まあ、先ほどお話ししませんでしたけども、三陰交というのは3つの陰が交わるということですね。 3つの陰というのは飛経、関係、陣経ですね。そこが重なるところが三陰交と言います。よく使います。女性疾患によく使ったりとかしますね、三陰交というツボは。あと火の働きが弱っている時とかね、使ったりします。でここで先ほどもお話したんですけども、各指に反応が出るよと言いましたが、第一子には飛経と関係があるんですよね。でまた足の親指がこう痛いっていうのは、こう何かぶつけた以外はあんまりないですね。普通に痛いではないし、つまんで痛いということもないですし、矯正で痛いということはあんまりないですね。ではそういう第一子の例えば飛経と関係の何か問題あるかなっていうのはどうやって見るかっていうことなんですけども、それはツボで見るわけですね。飛経の問題は体白というところに出ます。それから関係はですね、足、先ほどありましたように足の第一中側骨と第二中側骨の間、その接合部のちょっと前に対象というツボがあります。飛経では体白、そして関係では対象です。体白ですけども、ちょうどこの足のこの外反母趾とかこうなったりする方いらっしゃいますよね、この中側骨の中側骨と第一中側骨と第一子の季節骨ですね、この関節があって、その関節の下、こういうところです。こうゴリゴリやると痛いところ、これ実際これから実技のところでもよくチェックしてもらうところです。これ体白と言います。そしてもう一つは先ほど言いました第一第二中側骨、これ第一中側骨、
第二中足骨の接合部のくっついてるところの前、これが大小と言います。大小ですね。この大白と大小の圧を見て、まあ、どちらに足でですよ、リフレクトで見る場合はこれは飛型なのか関係なのかというのを見ます。飛型の問題かな関係の問題かなというのを見ます。まあざっとですけども、どんな例えばこれよく出る我々よく使う経脈ですけども、肝というのは関係というのは肝ですよね。肝というのは精神を司っていると言われていますので、躁鬱とかですね、こう気分がこうガーッてこうなったり下がったりする方とか、そういう方イライラしている方とかはこの肝に問題があるというところで対処を抑えてみたりします。で、太白というのはこれ火、火というのは運化を司ると言われています。これ自分の体のパワーですね、運化、運化作用とか言いますけども、体のこのパワーをですね、こう全身にこうバーッとこう持っていく、伝導していくという、そうですね、いう働きがあります。運化作用、これがこう滞ってしまうわけです。なのでどんな症状かというと、こう倦怠感ですね、体がだるい、疲れたって感じです。で、病院に行っても別にどうか悪いわけではないんですけども、まあなんかパワー不足っていうのかな、そんな感じは火が、火の働きが悪い人です。そういう場合は火のこの太白をしっかり反応出てきますから、ここもほぐしてあげたらいいと思いますし、リフレクソロジーでここをずっとこう触るというところもありますので、そういうところをしっかりほぐしてあげてほしい。また経絡マッサージとか経絡リンパマッサージとかでですね、背中の皮膚とかですね、ありますよね、ああいうところに対してアプローチをするとか、そんなことがこう見えてくるわけです。面白いですよね。まあどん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 こう学んでいただきながら、実践していただきながら、その感覚をマスターしてほしいです。次、胃経です。今親指順番に行ってますので、陰陽あんまり関係なく、親指の第一指から始まって次第二指なので胃経ですけども、頸骨前外側から下り、側関節前面中央から側背、第二中足骨と第三中足骨の間へ、そして足の第二指外側で終わると。でまた下肢前面から足の第三神経流れもあると言われているわけです。だから図を見ていただくと、第三肢というのはですね、何もないんですけども、まあ、ここは一応胃の支配領域といいますか、胃の反応も出るところですよと言っています。そして骨幹はですね、第二中足骨と第三中足骨ですね、さっき第一中足骨、第二中足骨、ここは、関係という話しました。今度は第二中足骨と第三中足骨の間、これ胃経ですね。で実際施術でもこうキュッキュッキュッとやりますよね、骨幹クッキュッとやってますよね。あれだけでも関係の、ここは関係、第一子第二子は関係、第二子第三子は胃経の経脈が流れているということです。そして次なんですけども、腎経を見てもらえますか。腎経とは足の小指末端から起こり、足の裏を通って内下をめぐって小骨内側に入り、内下の上に寸、アキレス腱内縁を次下体の内側後面へ進む。腎経とは足の小陰腎経ですね。で足の裏から始まるんですけども、足の裏の有線というのがあるんですけども、しかしこの経脈の走行から言うと、実は腎経も足の小指末端から起こると言われているんですね。
だから足の小指から始まると言われています。そして小指から有線、そして内くるぶしの方に出てくるというのが腎ですね。でこの説明をする前にもう一つ、あの膀胱系、膀胱を見てください。足の太陽膀胱系、膀胱系というのはこう陽ですから、これ陽は上からこう来ますからね。で膝下から下腿中央下りアキレス腱腓後部からやや外側を通り外下後方を巡って足の小趾外側に終わると。で上からずっと下がってくるんですけども、この外くるぶしですね、外下の外を通って最後小指に来るということです。で膀胱系で終わって、そしてそこから今度腎系が始まるんですね。先ほど順番的に行きましたんで、さっき腎系行きましたけども、第5子で膀胱系終わり、そこから足の裏、そこから腎系が始まるというわけですね。なので小指というのは足の太陽膀胱系と足の松陰腎系の両方ともの終点であり出発地点になっているわけですよね。でこれは先ほど言いましたけども、その陽から陰に変わる、すなわち本当に火がこう日が暮れていくっていうのかな、もう太陽が本当に沈むっていうところがこの小指になってるっていうことです。すごく重要ですよね。でまた面白いですね、足の太陽っていうんですよ、足の太陽膀胱系ですよ、太陽ですよ、三ですよ、三の膀胱系が小指ですよ、うん、でその小指をもう一回翻って考えてもらった時、まあもうみんなほとんど退化してる、自分の太陽がちゃんと沈む場所をちゃんとみんな動かせていないわけですよ、うん、それはやっぱり体調も悪くなりますよね。気の巡りがそこで滞っているわけです。この話をぜひ覚えておいてほしいんですよ。でいろんなことみんなやってますよね、気の整えるためにどうこうとか言ってやってますけど、けどあなたこの話知ってますかって話ですよ。十二経脈の走行知ってますか、そして一番大事なのはこの小指なんですよ、でもあなたの小指動かないでしょって、小指で耳ホジホジできますかとか、できないですね、うん、だそれぐらいその小指っていうのはもう動きが悪くなって退化してしまってるわけですよ。だそれをもう一回こう鍛えませんかって話ですね、うん、そういう話をするとみんな興味を持たれますよね。だそういうところからこう入ってくれると非常にやりやすいんじゃないかなというふうには思うわけです。で最後は胆経、胆経も陽、胆経は足の小陽胆経と言いますが、下腿の外側から外下の外下方のくぼみを通り側背に沿って足の第4趾外側に終わるということです。胆経が、胆経の調子悪い人多いです。で足の第4趾が痛い人とても多いですね。でこの胆経というのは実はこの顔で連動して足の陽の経脈ですから顔で連動してこう来てるんですけども、手の小陽三小経というのがこう顔の方に手の薬指から来まして、そして耳のところに来るんですけども、そこで耳、そして目の横でこう連動するんですが、目の横で連動してそこから胆経が始まって、胆経も一旦耳の中に入って、そして側頭部を通って肩、腱性というところがありますけども、そこからですね、脇の下、それから脇腹を通り、足の外側を通って、内くるぶしの前を通って、最後は第四趾に終わるんですけども、その三小経と、三小経ですね、三小経。三小経ですよね。三小経も手の第四趾から始まります。第四趾から始まってチューッとこう来て肩ずっと上がってきて、そして耳に入って目の横っちょに行くわけですけども、そこから今度胆経が始まって側頭部通って脇のとこ通って、足の外側外側を通って外くるぶしの前を通って第四趾、だから4と4ってことです。そして途中耳も
関係あるんで、第4耳第4と4耳4ってことです。そしてこれは経絡マッサージ本科コースでもお伝えしてるんですけども、このメニエルとか突発性難聴とかですね、そういうストレスによって私たちのこう平衡感覚とかね、そういうのもこう悪くなったりしてくるわけです。そういう方がよくこの足の第4肢に反応が出るんですね。 でも私そんなメニエルとか突発性難聴になったことがないと。でも第4肢が痛いということは、もしかしたら突発性難聴とかメニエルになる可能性があるということです。じゃあ突発性難聴メニエルってのはどうやってなるのかというと、ストレスでなるんですよね。だからもしかするとその人は感じてないけども非常にすごいストレスを受けている可能性があるってことです。そして今言われているさまざまな問題の要因の一つにストレスがありますよね。だから第4子が痛いという方はもしかすると大きな病気になる可能性があるということかもしれないってことです。なのでそういう意味でも足の第4子はぜひ注意深く見ていただきたいっていうところです。まあ、かといって私たちはその何か改善するという方法はないんですけど、その症状を。しかしもし第4子が痛いというのであれば、その第4子に足の矯正を何度もやってあげてですね、足の動きを良くしてその痛みが取れれば、その本来の問題は解決はできないですよ。やっぱりストレスとかはやっぱり会社とかですから。しかしその痛みを取ってあげることができれば、足の第4子の痛みがなかったら、これは私の考えですけども、足の小腰関係の気の流れが良くなって、ストレスに負けない体になったんじゃないかなというふうに思うわけですね。私たちはその頑張ってねとか、あ、応援してますよとかね、もうそんなどうでもいいんですよ。そんなことよりも関係の気の流れを良くしてストレスに負けない体を作ろうという感覚、まあ感覚ですでやっていけばいいのかなと思います。まあ本当にあのストレスというのはこう結構自分でわからないですよね。まあ、自分は本当にストレスに強い方なんで、あの嫌なことがあってもあのすぐ忘れるんですけどね。だから大事なことも忘れるんで、それはやばいんじゃないかっていう声もありますけども、あのそういうのすぐ忘れてしまいますね、嫌なことは。あんまり感じてないつもりなんですけども、やっぱりそれでも何かこう計画してることがうまくいかなかったりすると、やっぱりなんか体調が悪いなっていう時は、もしかしたらそれはストレス溜まってるのかなと思ったりするわけですよ。そういう時は自分でこの足の第四章をこう触ったりします。そしたら痛い時があるんですよね。あ、やっぱりちょっと疲れてるっていうことは私は嫌いなんですけども、ちょっと注意が必要だなというふうに思うわけで、そういう時はちょっと体を休めてですね、早く寝るとかですね、ちょっと仕事はやめて1日ぐらいなんか全然違うことをするとか、そういうような形でこう入れ替えるということは注意していることです。まあ、こういう知識を持ちながらですね、足の指をぜひチェックしてもらって、経脈の走行をもう一度確認をしましょう。そしてそれをもとに、経絡リフレクソロジーでは、指先であったりとか、内くるぶしとか外くるぶしとか、そのあたりほぐしてますよね。これ何系だったかな。前やった人はここ痛かったな。痛いとおっしゃってたな。あれは何系だったかなっていうことも見ていただけるようになってもらえたらいいかなと思います。